のナイス川柳。ソロキャンプ装いつつもプチ家で、お題ミニマルクッカー、花うららさん。書いていたノストラダムスも予言書に、お題知らんけど、まここしゃん。事件事故会わずに済んだ朝寝坊、お題知らんけど、カエルヤギさん。会見の涙を待っていたカメラ、お題想像しい、カエルヤギさん。天才の真似して僕も舌を出す、お題見当違い、島風日向さん。いくつでしょう、なぜかもったいぶる彼女、お題知らんけど、ミルクカンさん。夏の夜告白邪魔する牛ガエル、お題想像しい、まここしゃん。点下げた回答欄の知らんけど、お題知らんけど、まここしゃん。だーれだ、指がスポッと彼の鼻、お題想像しい、ピカラさん。10代に若いなという20代、お題ういういしい、トシさん。子供にと買ったゲームにパパ歓喜、お題見当違い、ミルクカンさん。食べ放題別腹タッパー共に連れ、お題めめしい、関州さん。国なめた迷惑動画も大断言、お題ガーシー氏懲罰、与野党が大筋合意、知らずさん。アラートにクーポン期限入力し、お題クーポン、十字野郎さん。ちょい悪を気取った親父がちょい漏れに、お題尿漏れ、ノーさん。投票券あるが入れたい人いない、お題投票、梅田川太郎さん。スマートに使えなくてもスマホ持ち、お題スマート、キリキリマイヨ。新幹線 Wi-Fi 速度はカタツムリ、お題異次元、山田教授さん。幼稚園の頃は大気と言われてた、お題知らんけど、すっぽんさん。閉店の日だけにぎやか百貨店、お題想像しい、ゆうさん。ないないと義母がおでこの老眼鏡、お題想像しい、ともこ1967。家族みな俺に投じる風呂掃除、お題投票、ともこ1967。年下の彼氏できると若返る、お題知らんけど、シルバさん。